私たちの関係終わりにしましょう。ひろこ、何言い出すんだよ。あなたが私に冷めてること知ってるの。バカなこと言うなよ。俺はひろこが一番。嘘つき。じゃあこの女は誰？説明しなさいよ。いや、これは違うんだ。何が違うの？こっちには証拠が全て揃ってる。いや、ちょっと待ってくれ。とにかく私は本気ですから。ひろこ頼むって。あの子の養育費も払ってもらえますから。お待たせ。遅いじゃない。あいつと話し合いはどうだった？離婚と慰謝料もちゃんと話したわ。もう少しの辛抱だね。それにしてもあいつの顔最高だったわ。どんな顔？そらひどい。ねえ高尾、行きましょう。どこに行きたい？まずいことになった。ほんと最悪。巻き込んでごめん。仕方ないじゃない、ケイちゃんとの未来のため。そうだよな。たかが慰謝料よ。そう、たかが慰謝料だ。いくらが妥当？取れる分だけ。どうせなら破産させるのも魅力的。本当夫に対する態度かよそれ。私はあなただけのもの。本当そういうの興奮する。悪い大人め。ケイちゃんなしで奥さんこれからどうするんだろうね。知らないな。子供の顔見れないのは辛いけど。今嘘ついたでしょ。バレた。ケイちゃんすぐに顔に出るから。やめろよ。奥さんに裏切られてかわいそうだろ。だけど俺にはみーちゃんしかいない。ほんと好き。遅かったね。ほんと、どの男と会ってもやることは一緒ね。僕は違うよ。そうかしら。ずっと君だけを見ていた。僕の国に君のように美しい人はいない。僕だけがひろちゃんを幸せにできる。なら、カバン買ってよ。おう、仕方ないな。旅行行こっか。どこに？ミカと一緒ならどこでもいい。素敵。それに今度、臨時収入があるかも。何それ？3つ。まあ。何話って。これの説明しろ。会社の同僚と休み時間の写真じゃない。しらを切るつもりか。よくあることじゃない。こっちはこの後のキス写真も持ってんだよ。卑怯者。探偵を雇ったんだよ。お前がクソみたいな妻の予感がしてな。すぐにこの男を呼べ。は？今すぐここに呼べ。部屋じゃない、あんたもあの女呼んだろ。は？あれ？何かまずいことでもあんの？別にねえよ。ごめん、用事できた。さすがみちゃん、同じタイミングだね。夜また会おう。ひろこ、てめえか、俺の女に手を出したの。山内社長は。ケンちゃん、ミカ、あなたどうなってる。ミカ、ひろこ、
お二人はどういった関係？夫婦です。美香はどういった関係？夫婦です。つまり不倫を。あんたもでしょ。落ち着いて。あなたもよ。あの、お前もだよ。あの、まず関係を整理しよう。妻のひろこと前島社長が不倫。私とこいつは幼なじみで、私は夫の部下のケイちゃんとこの関係。とりあえずコーヒー頼もうか。お待たせしました、ひろちゃん。ローレン、ヒロちゃん、横の男誰？ちょっと黙ってて。黙ってて。君のためにカバン買っただよ。もうあっち行って。あんた8番目の男なの。8番。いいから早く行って。そんな。カバンはもらうね。ねえローレン君。誰？明日マッチングアプリで会う約束したよね。ああ。ちょっと、私が一番って。お前ら何なんだよ。こんなひどいことないよ。この声、夜ゲームとかやってる？はい、フォートナイトを。ニックネームはレンロ。なぜそれを？俺、タカポン。ああ。いや、俺はこの店員と関係ないから、早く行けどっか。とりあえず決着をつけましょう。今日は社長と呼ばない。前島、お前はどっちがいいんだ？ケイちゃん、私呼んで。みーちゃん、それは…みーちゃんこそどっちがいいんだよ。あ、私？私は…いや、俺の顔見るなよ。山内はどっちがいいんだ？俺は…美香を選ぶ。私は高尾がいい。八股の前が言うな。十二股です。もっと悪いわ。いや、お前はいいんだよ。もうなかったことにしない？私たちの関係も全部なかったことにしましょう。離婚か。そう、離婚。タカちゃん、私たちは？みーちゃん、俺たちも離婚しよう。ショック。悪いけど、ミカとももうこれっきり。そうね、仕方ない。慰謝料も全部なし。これで解決と。社長、今後ともよろしくお願いします。首で。だって全部関係なかったことでしょ。はあ、大人の話ってやつね。もしもし、カレン？もしもし、ヒロト？もしもし、小春？もしもし、ケイト？了解！今から会おうね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメント、
よろしくお願いします。プリンはダメだぞ。お前はいいんだよ。